月曜日のクイズの答え。ハリーっていう言い方は、皆さん、急ぐっていう意味で、ハリーアップとかね、ご存知ですけれども、ちょっと気をつけていただきたいのは、ハリー to do って言った場合は、そのことをするのに移動を伴います。例えば、let's hurry to help them って言った場合は、彼らのもとに一緒になって急いで手伝うために行く感じがします。ところが、その移動を伴わないで、ちょっと早く終わらせろよとかって言いたいときは、これはハリートゥはまずいです。ハリー and 何々。もしくは、ハリーアップ and 何々になりますね。ハリー seeing っていう言い方はないので、それはないぞと覚えておいてください。何々で忙しいは I'm in a hurry っていう in a hurry を使う場合がとても多いので、これについては日曜日にまた詳しくやりましょうね。はい。では、今日の問題。頑張って。